意の命じ。なぜカオス様は我らの求めに応えてくれないの？ソニア。決まってるじゃない。やめるんだソニア。ソニア、うるさい。それは違うよ。どっちでも一緒だ。落ち着けソニア。勝手なことを言うな。ソニアよ。行くぞ。他の者を守る盾となる。
を飲み込め。強くなれたのかしら。灼熱の炎で全てを飲み込め。勉強した甲斐があったかな。人間なん力を。我が敵を撃て。
剣とな